え、いや無理やる無理やる、落ちたらどうすんの。よくできてること。これガボンがいない頃はどうやってたんだよ。お楽しみお楽しみ、ご褒美ご褒美。浮かれちゃってるな。カミックはちょっと大人だな。あ、そういえばなんか伝説の忘れてた、こいつ助けたな。え、普通に売ってくれるんかい、マジか。伝説とはっていう感じだね。あ、伝説、いやもう、じゃあもう遠慮なく使ってこう。それはこれ買える、うわギリギリ買えねえ。こっちは、あ、あーなんかあるな、これ行ってみるか。ちょっと、あ、わ、これで買えるな。ちょっとあれだけ買っていくわ。それ、これだけちょっと買おう。うわ、お金が。また、またお金ない状態に逆戻りだよ。305コインって。のこのこそこ危なすぎない？大丈夫か？あ、お手の物してるわ。ただこれ下の方ちょっと、あ、ここも塞いどこう。このお宝はなんだ？あー、水神様の立像。なんかこのシリーズまだ集めてないのあったかな。じゃあこれ下行くか。なんだろうこっち。あ、え、お客様入湯券を拝見します。あ、これあれか、8番のとこか。なるほど、これスタンプカードを集めたらあっち行けたりするのかな、その特典として、その裏メニューみたいな。全部揃いました。スタンプは、あ、うん、任せて任せて、これよ。どうよ、何もらえんだろうね。やっぱさっきの、おお、え、これが得点ではないよね。さすがにね、あの8番のとこのさ、とこの入湯券なんじゃない。きたー、スペシャル入湯券、これは絶対レアもんでしょう。何それ。でも確かに温泉に入ったお、そのご褒美がさらに温泉の入湯券って。いやいや、でもなんかキノピオにっこりしてる、すごい。あ、彩りの湯の入湯券、そんな都合良すぎる。彩りの湯は虹色に輝く泉質が色褪せ色落ちに効果があると大変好評をいただいております。え、でも色落ちに効果、色が落ちちゃった場合に、あー、なるほど、健康的な鮮やかなお色が蘇りますよ。うわ、都合がもうぴったりだね、そのクッパジュニアに。もうすげえ嬉しそう。よかった、これ彩りの湯なかったらどうすんだよ。白抜けた、さらばだ。わかった、でももう見つけちゃったからな、あそこ行くわ。ミステリアス、ごめん、もう見つけちゃってる。言いづれー。秘密なんて子供魂、すぐに見つけてやる、さあ行くぞ。って言って一番見つけたがってるっていう感じが可愛いな。まあもう見つけてるんだけどね。さあじゃあ行くか。すげえ隠されたところにあるね。ありがとう。スタッフ誰だったんだろう、キノピオかな。お、スタンプラリー達成おめでとうございます。蜜の温泉、これ秘密か、蜜じゃないよな多分。こちらはスペシャル特典の彩りの湯になります。看板に沿ってお進みください。なんかちょっと、なんかアトラクション感あるな。あ、いいね、彩りの湯、この文字が一つ一つカラフルになってるのがいいな。なんかこれセンターオブジアースに入る時のなんか道なりみたいな感じがするなよ。伝わりづらい例あげちゃうっていう。うわ、チョロモン、マジか、これ、あ、叩きはするんだ。これは、あ、別にダメージ食らったりするわけではないのね。なんか上の方キノコ生えてるね、すげえ細いキノコ生えてる。え、じゃあこのまま行くか。あー、プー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 じゃん、マジか、プー出てくんだ。プーといえばもうマリオ3初出の敵だね、あの飛行船とかに乗ってる。意外と普通に効いたね。あ、やべ、あー、でも全然効く、全然効く。あ、そう考えるとさっきナイスで37だったって考えるとジャンプの方がダメージ低かった。ちょっとちゃんとその辺見てなかったな。じゃあこれ登るか。うおー。これ温泉行かせる気ないだろう。カメックじゃあね。今までありがとう。おー、戻ってきた。これどういう、こんなとこまでさ、普通の人来れないよ。よし、こっち何だったんだろう。あ、あ、
これで反動ですげえ上に上がるようになるんだ。なるほど。え、じゃこれ全部の箇所やっていこう。あ、すげえ、徐々に上がっていく。もうちょいだ、もうちょいだ。すげえ理論だ。あれだね、空気が出るところがなくなって、もうそこからしか出ざるを得なくなって、みたいな感じだよね。すげえ仕掛けだな。これ、大丈夫？器物破損なんない？だってこれ、ね、施設の中を壊してるに等しいからな。じゃあこれもらおう。なんだろう、クッパジニアかな？あ、マジか！マックスアップハートプラス10。あれ？ 200 だ。え、僕の予想だとこれマックスなんだけど。まだあんのかな？え、なんかもう、200超えちゃうともう、本当に終盤感あるな、ちょっと。結構物語佳境じゃないの、これ。彩りの湯。この先なんだろうな、きっと。そちらの土管からどうぞ。いや、ちょっと、じゃあ入りたいけど、なんだこっちは。え、狭い道あるね。うん。通りたくないけど、通りたいんだけど。あ、ダメか。なんかここいかにもなんだよな。なんかありそうなんだよな。え、あ、土管の先が塞がってて通りない。なんだって？じゃあ、あそこから通るしかないんじゃないの、もう。いや、なんか塞がってたって。うん。出口は一体どこにあるんでしょうか。え、じゃあこっちから行くしかなくね。あ、ダメか。あ、え、風吹いてる。あら、そよ風、そよそよ。そよ風か、本当に。危ない危ない、飛んじゃう飛んじゃう、あっぶな、怖っ。恐怖の恐怖。あ、いいね、その語呂。好きよ。恐怖の子、恐怖。こんなに飛ばされちゃうなら、ますますあんな道通れないですわよ。そうだね。お、亀くんなんか秘策がありそう。壁に鎖があります。確かに。捕まってりゃ通れるって。え、大丈夫。手離した瞬間終わるよ。なんだその予測は。この先に出口の土管があるはず。なーに。強い風が吹いても B で鎖を掴めば安心ですぞ。カッカッカ。任せられちゃったなぁ。ほんとか？マリオは内心安心してないんじゃない？プレイヤーこいつだしな、みたいな。大丈夫かな？私はついていけません。なぜなら背中に坊ちゃんがいますからね。まあ、確かに。ちょっと、赤ちゃんあやすみたいな感じやめろよ。それもう何も言えなくなっちゃうからさ。わかった、しっかりやるわ。なるほど。OK。メニューも開けないし、X でも、あれね、呼べないのね。慎重になるな、これ。これジャンプできるの？うわ、怖っ！落ちたらどうなるんだろう。多分一発死だろうな。うわ、危ない危ない、結構吹くな！こんなんやめろよ。あぶねえ、すげえアクションゲームじゃん。あ、やべ、あぶねえ。この予告あってもちょっと怖いな。どうなるかすげえ気になる。気になるけど、ごめん、ちょっとその要望には答えず、もう真剣に行くわ。じゃあ、ここ休憩なんだね。いや、てか右鎖なくね。大丈夫かな、これ。一気に行けってことかな。いけいけ。え、怖い怖い。え、めっちゃ怖くない？危な。え、これ一気に行っちゃおう。もうさ、勇気出しちゃう。あー、チョロボンいるね。これタイミング悪いと、ちょっとまずそうだな。お、ナイスタイミング。で、ここで待とう。このチョロボン地帯で待とう。あんまり急ぐ必要ないからね。怖っ。わ、これ後でちょっと、どうなるかみたいなの、なんか調べて知りたいな。なんか、わざとゲームオーバーにはなりたくないっていうね。はあ！あ、よかった！あ、戻されるだけなんだ。あ、なるほど、よかったよかった。別にゲームオーバーになるわけじゃないんだね。じゃあさっきのとこまで戻ろう。ほっ。いけ！よしよし。で、ゴールか？あ、ゴールっぽい。あ、来た、秘密の温泉、ハテナブロック回収率。もうすぐだ。てか、ここに看板あるってことは、ここから来るってのは想定済みなのか、もしかして。いやー。ちょっと一回、あ、おい、オリーのテープ。これわざと止めてたな。なんかありそう、怖えな。ちょっとこの先はカミックたちと来よう。よいしょー。よし、これで戻れるはず。よぼよぼよぼ。おーい。来るの早いな。え、絶対待ってたでしょ、その直前で。早く上がれかな、つって。でもオリビアが呼んだ瞬間来たもんね。これ、この奥か？入り口。うわ、なんか下にうっすら見えるな。
わ、ちょっと体に悪そう。めっちゃ体に悪そう。え？なんかショー始まりそうじゃん。え、僕今ショー始まりショーって言った？ショー始まりそうじゃん。え、ここが秘密の温泉？なんだか真っ暗ですわ。秘密だから暗いのかな？秘密だから暗いっていうのはちょっと全然同意できないけど。え、なんか、ステージっぽいけど、スポットライト浴びてるね。Ladies and gentlemen。 なんか始まるぞ、絶対これ。なんだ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 。 Ladies and gentlemen。 なんでこれ看板にしたんだよ、その Ladies and gentlemen。 なんかこれバトルじゃないのこれ。ヘイホーの、え、ヘイホー、お、ヘイヘイホー。ヘイホーのヘイヘイホー。やべえ、すげえ楽しみ。なにこれ、なんかヘイホーの声うっすら聞こえない。今週もやってまいりました、ヘイホーのヘイヘイホーの時間でございます。ゴロ好きだな、ヘイホーのヘイヘイホー。司会は私、ヘイホーです。いいね、蝶ネクタイ、ね、似合うね。うわ、なんだその、そこ曲がるんだ、ヘイホーの手って。そしてチャレンジャーはおなじみマリオさんです。ヒュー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 。カメックもいるよ、クッパジュニアもいるよ。あ、オリビアとカメックとクッパジュニアとマリオ。クイズにクリアすれば秘密の温泉彩りのゆえご招待いたします。これあれかな、天空キノピオたちが用意してくれてたのかな、このお楽しみのためにこういうのやってくんないみたいな。あ、チャレンジするする。え、これ B ってやったらどうなんの。ちょっと見たいからやって。これでできなくなったら困るけど、一回見たいわ。空気読んで。いやいや、やるやるやるよ、やめる、やるよ。あ、コマーシャル入るぞ、ちょっと。プレゼントバイテンクスパーランド。え、あー、 CM 入っちゃった。ヘイホーのヘイヘイホー。いいなー、その掛け声。いや、 CM 空きじゃないんかい。 OK、 やるわ、もちろん。するするする。あ、カメックさんは観覧席へお願いします。なんでなんで、わかった。観覧席どこよ。ではモニターに注目。やべえ、え、すげえ面白そうじゃん。え、全部やりたいんだけど。うん、100ポイント達成でチャレンジクリア、彩りのゆえご招待。温泉クイズ難しそうだな。ハックンはどれでやりたいんだけど。またクイズはルーレットで選ばせていただきます。それでは参りましょう。かけっこクイズもいいけど、僕ハックンはどれだがいいな。まず10ポイントからやりたい。これアタック25っぽいな、この点数の感じ。あ、でもどうだっけな、あんまクイズ番組詳しくないから。かけっこクイズ来た。記憶力かー、できるかな。急にかけっこしちゃうじゃん。わかった、結果覚えとくわ。ムーチョヘイホーノコノコクリボー。頑張れ頑張れ。あ、いいね、この曲、運動会感。お、ムーチョ選手、ムーチョ選手先頭へ。しかし後ろの方から、おっと、ずるいぞのこの子。そんな技を持っているヘイホー頑張ってほしい。再開ヘイホー、ちょっと遅れを取っている。クリボーは安定した走りを、あーっとヘイホー今回、うん、なんだ今そのダッシュは。あ、やべ、見てなかった。1、2、のこのこムーチョ、のこのこムーチョクリボーヘイホー、のこのこムーチョクリボーヘイホー、のむくへ、え、のむくへ、のむくへ、のむむーちょ。わかった。え、入れるって何。あ、パズルでか。はあ、すげえ。これです、ファイナルアンサー完了。なんか誰かなんか言ってた今、なんか今うっすら文字見えなかった、気のせいかな、それだと思う。あ、いろんな感想を言ってくれんだね。いや、もうこれはもう、これはもう余裕でしょう。ナイスー。なんだその正解の仕方なんだよ。あのムーチョかわいそうじゃん、ちょっと。いいな、ヘイホーの顔だけ出てるのいいな、これ。お、ポイント、うん。きたー、30ポイント。司会のヘイホーいいな、ちょっとテンション上がっちゃってんじゃん。これさ、全部やりたいんだけど、あえて不正解して全部見たいぐらい見たい。
けど全力でいくわ。もうノーミスでいきたい、気持ち的には。ルーレット、ほーにゃこの声まで僕できるかもしれない。ほーにゃお、来た、温泉クイズのレベル3。いや、それは難しいぞ。記憶力と計算。なんでまた記憶力なんだ。そのクイズ2つ合わせて記憶力なんだ。あ、なるほど。クリボーが温泉の中を出入りするので、最後まで温泉に入ってる数を当ててください。わかった。うわ、右下のロゴもいいな。1入った。温まってる。2人目入った。温まってる。うわ、あそこの視界の兵法気になるな。今3人入ってるね。4、5。5。6、7。7名様。7名様入ってます。湯気が、これは、7-3 で4。やべ、バッテリー少なくなっちゃった。今何だっけ、バッテリーで5。4、5、6。合ってるね。7、8。9、10、11、12、13、14。引く2、12。11、10。10、13。17。20。合ってるといいな、これ。うわ、何それ。数式を作ってください。わかった。結構難しいじゃん。掛け算はないの。うわ、すげえトリッキーなことして、これ。20だったから、16。OK! すげえ、これ。これで違ったら残念だな、普通に。どうだ？マリオ次踏むもんないよ。いや、あんま自信ない。うわ、マジか。マジか。答え教えて。うん。1、うわ、おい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 。5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、21か。マジか、普通に悔しいわ。うわ、普通に悔しい。皆さん分かりました？うわ、残念すぎる。ちょっと頑張るわ。うわ、悔しい。ルーレット、ほにゃめっちゃ嬉しいこれは来たぞ。動体視力のクイズ、任せろ任せろ。うん、シャッフルされるので、ハックンがどこか当ててください。シャッフル、うん、どれか一つでも覚えてりゃいいのこれ。いや、これ全部だったら僕無理なんだけど。それ消えんの？あ、違う。なんで消えたん？大丈夫かな僕。みんなどれ覚えてる？うわ、それ消えんの？いや、やめろって消えるの。消えた後どこ行ったか分かんないんだけど。困るわ、普通に。シンプルに困るわ。いや、4つ全部かー。無理だー。これは、ハックンだったと思うんだよな。いや、これむずくね？普通に。普通にむずくね？これ、だって4つ全部だと思わなかったんだけど、マジか。これと、いや、これね、これっぽいんだよな。あと1個、じゃあこれでいくか。いや、もうこれもう運も入ってるよ、もう。これでいきます。OK！ どうしよう、全然違ったら。来い！わかんなかったな。いや、知らんて知らんて知らんて。うわ、マジか。ほーにゃん。じゃあそうなってくるとくるくる合わせ欲しいわ。来い。あー、温泉クイズ OK。 こりゃもう余裕でしょ。レベル1でしょ。だって1、2、終わり。あ、
3、4、誰も出ていかないとかね。お、移動した。あ、3、あ、これ曇らないんだ。4、5、てかもうこれ数えてる必要ないな。6、7、5、6、7、1、2、3、4、5、6、7、8、9、8、9、10、11、10、11、12、あ、もういいよ、言うよ。あ、13、13だよね、13だよね。0。これでいきます。はい。これ4桁並べたらどうなるんだろうな。いや、これ違ったらどうしよう。来い。ナイス。いや、でもちょっとレベル3まだクリアしてないから、レベル3やりたいな。やってクリアしたいね、ちょっと。うわー、これでレベル3でとどめ決めたい。オッケー、任せろ。かけっこか、くるくる合わせのレベル3来てほしいな、ちょっと。あー、まあまあまあ、もうこれもリベンジよ。ハックンはどれだ。あ、もう2匹ならもうちょっと集中しよう。そことそこね。こっちだ、ここ、ここ、オッケー。これ動体視力っつうかさ、やべやべ。ここで、で、ここ来て、で、回る。飛ぶな、飛ぶな。オッケー。もうこれはもう、これはいけるでしょう。そう考えるとレベル3めっちゃレベル高くなかった、あれ。オッケー、これは合ってると信じたい。お願いだ、正解でやってくれ。来い。ハックン、ハックン、ナイス。よっしゃ、これで30ポイント。よし、もうあと、まあ、オーバーキルになるけど、もう50ポイントで、もう130ポイントにしよう、合計。うおー、かけっこクイズのレベル3。いや、これ絵合わせもしたいけど、決めるぞ。レベル3をまだ1個もクリアしてないから、レベル3つってもな、どうなるんだ。レベル3つっても、だって別に、そんな難しい話じゃないでしょ。ハックン、いや、なんか、順位の入れ替わりが激しい気がする。うわ、ちょっと妨害、おい、ムーイチョ、攻撃が良くないって、物理的な妨害良くないって。うわ、すげえいい勝負すんじゃん。ヘイホーこける。ん、ヘイホー、ヘイ、あ、違う、まだな。クムヘイの。うわ、マジか。くー、間違った覚え方してなきゃ。これで合ってると思うんだけどな。いやー、これなんかたまにクリボーとのこのごっちゃになっちゃうことあるんだよ。よしよし、よかった。よっしゃ、これで、あれだね、レベル3、1個クリアできた。いや、他のやつもクリアしたかったな、ちょっと。まあ、悔しいけど、しょうがない。これ、もう一回やりてー。ヘイヘイホー。やったー。やった、チャレンジ成功。なんでヘイホーも喜んでんだ。やったー。ちょっと、これ、カメイク見てた？お、来た来た来た。カメイク来た来た。いや、もう、これはもう、あれでしょ、彩りの湯に入る権利をもらえる。楽しかった。の前にこちらに参りましょう。お、ボーナスステージか。なんだなんだ、スペシャルクイズ楽しませてくれる。ヘイホー、ヘイヘイホー。うん、成功すれば素敵な景品ゲット。失敗すればゲームオーバーって。おい、失敗すればゲームオーバーって。いや、でも素敵な景品がもらえる。いや、するに決まっとるだろ。やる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 に決まってんじゃん。
え、もちろんやるよ。やるやる。そのゲームオーバーにはならん。ヘイヘイホーって叫んでるヘイホーもいる。あんまりテンション上がってないヘイホーもいる。あんなことないか。もう任せろ任せろ。もう見せ場作ったるわ。なんだスペシャルクイズって。うん、どんな、何系？マリオさんは聞いたことある、曲が流れ、モニターに歌詞が表示されます。 OK、 ちょっと待って、音量上げるわ。 OK、 準備 OK。 歌詞の一部がハテナとなってるので、その内容を4つの選択肢から選んでください。これはもう選択する方法ですが、うん、ABCD、 そちらの大砲につながったボタンをオリビアさんに押してもらいます。うん、リングを動かし矢印でルートを作り、ボタンまでたどり着いてください。なるほど。不正解のボタンを押したり、ボタンにたどり着けなかった場合、ボタンにたどり着けない場合もゲームオーバーなの。マジか。うん、任せたオリビア。これ大砲でどこまで飛ばされんだ。うん、大砲乗ったつもりじゃなくて乗ってんだよ。オッケー、任せろ。もう音量もバッチリよ。ミュージックほにゃー。あ、来た。船は行くよ。あ、ボムヘ。水しぶき、人生という終わりない川で、来た。見分かせてい い, いや、これ懐かしい。めっちゃいい演出じゃない、これ。すげえいいわ。あれ、待って。なんだっけ、やべ。なんだったっけ、終わりない川だよね。オッケー、任せろ。終わりのない、いや、終わりのない川か、オッケー。ってことは、まずは、こっちに来て、あ、これでいいんじゃない、もう。まあ一応念のため左手 A だよね。終わりのない川 OK。 うん、よし、確認 OK。 オリビア頑張れ。初めてでしょ、その上歩くの。オリビアで、いやー怖え。合ってるはずなんだけどな。いや、これマリオドキドキだよな。よっしゃー、よかった。オリビアカメライン。あ、よし、あ、これ1問、1問だけか。いや、でもここでさ、あ、バッテリーはいいんだよ、バッテリーは。いや、ちょっともう2、3問出してほしかったけど、これさ、必ずあの歌なのかな。あそこでこう、ボム兵の姿見れるのめっちゃ良くない？すげえいい演出だわ、これ。もうカメック何のことやらだよね。やった、ありがとう。お、スペシャルクイズの大砲。いや、これ嬉しい。うん。あ、新たなチャレンジ用意してるんだ。あ、じゃあまたちょっと来よう、これ。ありがとう、行ってきます。よし、下かえ。カメック落ちないでしょ、それ。飛んでいいよ、飛んでいいよ。といったところで、お時間となってしまいました。皆さん、最後ご一緒に。皆さん、ご一緒にだよ。ヘイヘイ、あ、ごめん。ヘイヘイホー、ホーニャー。ごめん、フライングしちゃったわ。プレゼントドバイ、テンクスパランド。いや、超楽しかったわ、これ。最高かよ。うわ。これ、色ついてる人が入るとどうなんの？なんかあんま、入りたい色かって言われたら。あ、しかも全然色ついてねえじゃん。いろんな色が色々だな。なんか色っていう字が多すぎて。このギラギラとした輝き、これは確かに色落ちに効果がありそうですぞ。さすがスペシャルな温泉ですわ。文字が彩り緑になってる。とってもカラフル、ウキウキ色づいちゃう。ちゃんと、あれだね、キノピオが出迎えてくれてる。最後の仕上げ。いや、これはもう、変な色つかないようにね、これ。見てるわ。大丈夫か。大丈夫かな、戻るのか、本当に。お、お、来たー。いやー、これでようやくよ。もう拍手拍手、それ拍手よ。じゃーん、どうだ、見てみろ。いや、完璧ですぞ。もうどこも悪くないぞ。これならもう文句ないだろう。いや、別に文句はなかったんだけど。泣いちゃった。泣かなくても。くー、思えばここまで長い道のりでした。まあ、ジャングルが特にね、
しかしようやくいつもの元気な坊ちゃんに戻られて、くぅ、本当によかったよかった。いやでもここまで一緒に旅してくれてありがとう。うわー、よく見たらジュニアさんってこんなお顔だったんだ。なんかジュニアさんって呼ぶとなんかチャラジュニアみたいだな。ジュニアさんみたいな。うん、まん丸な目に唇もたらこでとっても可愛いです。え、唇たらこみたいかな。そうかな。目もまん丸かな。おい、僕の顔はこっちだぞ。え、どこ見ていったそれ。ああ下のね、あのクラウンの方見てたのね。違う違う、ね、そうだっけって思っちゃったわ。それで坊ちゃん、あの雲の上の折り紙兵まで飛びそうですかなんて。もうこれまた切られないのかな。大丈夫かな。あんな雷雲の一つや二つ軽くひと飛びだぞ。いやもう頼もしい。え、マジ。いやそれはいいえなんですが、だってあそこまだ行きたい場所あるからさ。まあまあ坊ちゃん、マリオくんもいろいろ準備などあるでしょうし。これマリオも一緒に入れてくれんのかな、クッパクラウン。うん、ちょっと、あ、来た来た来た、お宝。あ、さっきのやつか。これもっか入ったらどうなんだろう。あ、特に何もなしかな。あ、何もなしだ。え、ちょっとキノピオ、うん、いろいろな色成分を色濃く含んだとても珍しい性質なんです。珍しすぎるだろう。地上で虹と呼ばれているものは実はこの温泉の湯気が光を反射しているのです。なんか本当にそうやって騙されそう。で、お帰りはこちら。あ、上がり湯。お帰りもこちら。お帰りも、あ、帰れる上にあのお湯にも入れるんだね。あ、間違えた。 OK。 でもその前にこれ気になるわ。お、スカスカな、来たー、カフェあるわ。これも天空キノピオの場所かな、もしかしたら。お、ムーチョ。お、マリオ、ムーチョすげーとこに店構えてんね。え、なんでこんなとこに人来ないだろう。しかもおーマリオってなんかもう友達かよ。あ、普通のコーヒーだ。え、普通のコーヒーだな。今まで初、もしかして普通のコーヒーって。俺のコーヒーいまいち、インスタントだしそんなもんだよ。あ、でも正直に言ってくれるのいいね。なんかそのインスタントのコーヒーをこう彩りつけてこう提供するんじゃなくて、ちゃんとそのまま。え、終わりかい。マジか。え、終わりか。なに？ピンク。ブラックコーヒーじゃないとピンクがある。なんだそれは。ピンクコーヒー。なんもないじゃん。ピンクワン、オーダー入りました。なんだなんだ。え？ええー。いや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 、オーダーつってもさ、キャサリン久しぶりだね。オエドランドぶりだね。僕今のに100円。あ、でもハートのチョコレートっぽいの入ってるわ。あ、飲むんだ。そのズーって言わないだろ絶対。なんだムーチョそのポーズは。まだあるだろこれ。あ、裏メニュー売り切れちゃった。いやー、いやでもなんか珍しいもん見れたな。普通のコーヒーかと思いきや普通じゃなかった。じゃあ行こう、上がりの湯。これちょっと、うわ、洗濯機みたいな、なんか、うわー、そっから出んの。じゃあここ割と綺麗なんだな。じゃあ向かおうか。ま、KK いるのはそうなんだけど、一回入んなきゃダメ。あ、ほら、坊ちゃん、あの雲の上に折り紙兵がいるのです。ちょっとこれマリオ連れてってほしいな。よし、行くぞ。さあ、乗ったら来たー。ありがとう。狭そう。飛べる？おお。お、すげえ、馬力がすごい。パワフルだねー。で、これで戦闘かな？ KK との。すげえ。その雲の上、ちゃんと乗れるんだ。KK じゃなくても乗れるんだね、ちゃんと。OK、任せて。いや、ちょっと、カメックもフォローしてよ。すげえ。あ、超かっこいい。あ、この曲、あ、この曲ね、ごめん、この曲聞いたことあるんだ。あの、
テトリス99、テトリス99っていうゲームがあって、それとそのペーパーマリオコラボしてたんだけど、そこで聞いたことがある。うん、ちょっと強そうだなこれ。どういう戦いになるんだろう。わー、ちびっこがいっぱい来ましたわ。え、 KK にちびっこなんかいたの。ミニ KK みたいな兄弟かしら。雷の兄弟、つまり雷兄弟って KK ってことですわね。あ、ちゃんと名前がここで雷兄弟、略して KK みたいな感じになってるけど、でもまだちっちゃいみたいだし、ちょっとだけ可愛がってあげちゃいます。いや、でも強いんじゃないの実は。あ、ひがみ様も使えそう。一応ボス戦の、わーい、これなーに、これちっちゃい子たちが言ってんのかな。おいおい、いたずらしちゃダメですよ。こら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 、いたずらダメでしょ、わんぱくほんとだよ、大事なパネルばっかり持ってっちゃったじゃん。ちょっと兄弟さん、それおもちゃじゃないですわよ。ちょっと返してよ。雷ガード、うーわ、これは強そうだぞ。ちょっとまずこれ読みたいのと、これ実質ボス戦だな。で、雷のその手紙読みつつ、こっから攻撃できるよね多分。こう回って手紙取ってプラス1回攻撃で、攻撃しよう。 OK、 これでいきます。ボス HP って書いてあるな、よくよく見たら。パネルを持っている折り紙兵を倒せば取り返せるぞ。んー、まあだろうな。で、これ多分ジャンプ効かないから、じゃあ思い切って伝説のハンマーいっちゃおう。あ、一応この雷兄弟も KK、 この KK と上にいる KK は意味が違うんだろうな。これ雷兄弟の KK なんだろうね。で、2回とも伝説のハンマーでいっちゃうか。もうちょっと万全で倒したい。ほっ、よし、ナイスエクセレント。ちょっと防御高そうだな。ほっ、あ、しまった、しまったけど倒せた。よし、敵のアクション、よし、ガード、わ、ちゃんと全員攻撃してくんだな。うわ、でかいのも、うわ、つえで、取り戻したいパネルからも行きたいけど、次じゃあオンオフオン行くか。じゃあ、いや、ちょっとオン行くの結構難しいから、まあ取れるとこか取っていくか。じゃあこれでこうしといて、まあ、攻撃力2倍なら大丈夫でしょう。オンパネルを取り返したら魔法陣を使って一気に倒せ。 OK、 ただあれ取り返すのが難しい。ちょっと無理やりでも取った方がいいのかな、もしかしたら。ほっ、よーし。で、ひがみ様のパネルはゲットと。で、この後オン行きたいな。よし、うん、いい感じ。よし、ほっ、ナイス。よし、これでオンを取り戻したから、あとは一掃したいけど、これ上の KK たちも攻撃与えられるのかな。でもせっかく取り戻したから、ひがみ様で行こっか。このまま回るとそうなるから、じゃあなるべく手数少なくいきたいから、こうするか。で、これでまずオンオフを、オンオフじゃない、オンを押して、手紙、 KK たちは炎に弱いぞ、任せろ、この後だよこの後。いいこと聞いちゃったな、それは。よし、変身よ。で、これ全体攻撃だったらいいな。上の方の KK にいっちゃえ。200、 え、炎に弱すぎだろ。え、そんなん、もうあとひがみ様使うわ。そんな弱いんだ炎に。あ、これで降りてくるんだ。それ盗まないでやめてよ、マジか。それ一番盗んでほしくなかった。どすこい来い、どすこい来いって。うん、変な掛け声に変なポーズ。いや、これどすこい来るでしょ。どすこい来ないでほしいんだけど。でもこれ攻撃しときたいな。ひがみ様取っときたいから、まあ、ここ狙いたいな、ちょっと。よし、これで、あ、一応オンオフをした上で、で、炎に弱いってことはファイヤーハンマーだ。ファイヤーハンマーで結構食らうんじゃない。なんでファイヤーハンマーはあんま食らわねえんだよ。そう、これはちょっと、うわ、納得感はないけど、まあまあ、まあ、一応キラキラハンマーにしとくか。あ、真ん中ボス KK なんだ。ほっ、クレイ、よーし、ナイス。で、これでひがみ様
やったらもう大ダメージでしょう。で、オンオフも押してるから、まあ、あと踏むだけでいきたいね。よし。いやー、これどんぐらい食らうか楽しみだね。ボス KK に200いったらもう完璧よ。ただ、さっき見た感じ、防御力2倍な感じしたから、100かな、多分。100いけ。200、うわ、一発だ。炎に弱すぎだろ。氷じゃん、もう。うわ、全部、紙になった。助けて。おー、ありがとう、グッパジュニア。頼もしすぎる。いやーでもよかった。これで入れるね。うん。邪魔者がいなくなった。これでクッパさんのお城に入って緑テープが取れますわね。いやーこれでも、中のさっき言ったさっきってか、板ハサミがさ、どうかだよね。あいつ絶対強敵でしょ。